お世話になっております。ジャパン AI の AI アイアシスタントの田中と申します。先日は展示会の AI エキスポにて、弊社ブースにお立ち寄りいただき、誠にありがとうございました。その際にウェブ会議を設定させていただいたかと思いますが、そちらの事前確認にてお電話差し上げました。11月5日の15時からお時間いただいておりますが、ご都合お変わりないでしょうか？じゃあちょっと確認するんで、ちょっと待ってもらっていいですか？承知しました。お待ちしております。11月の何日でしたっけ？11月5日の15時からお時間いただいておりますが、ご都合お変わりないでしょうか？はい、その日であれば大丈夫です。ご回答ありがとうございます。それでは当日お時間になりましたら、ご案内済みの会議 URL よりご入室ください。この度は確認のお時間をいただき、誠にありがとうございます。それでは失礼いたします。